江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、まあ、記事のみの話題なんですけども、日本の TSMC 工場建設現場が活況すぎてと警告、ため池はぁーと、ため池なんですね。しょんぼりしてるという話題お届けしていきたいと思います。それではくーちゃんお願いします。はぁーつって、2023年7月3日、警告、KBS は台湾 TSMC やベーマイクロンなどのグローバル半導体メーカーが相次いで日本への投資を発表し、日本の地域経済が再び活気を取り戻しているとし、半導体競争がさらに激化する可能性があり、警告としてはこうした変化を注視する必要があると警告した。記事は、熊本県では TSMC の工場の建設が約1年前から進行中で、新工場周辺の地価は2倍に高騰し、不動産業者は興奮を隠しきれずにいると伝えている。ある不動産業者は取材に対し、胸が高まっている、ワクワクして楽しすぎる、バブルのようになっていると笑顔で話したという。近隣の飲食店にも客が押し寄せ、予約なしでは入れないほどの盛況ぶりで、 TSMC の工場誘致による経済効果は約4兆円に達すると見られている。マイクロンもこのほど日本を次世代 DRAM 生産基地にすると発表した。日本内の大学と協力して半導体研究も強化する計画で、学生らの期待も高まっているという。激化する米中半導体戦争を受け、帝国半導体ディスプレイ技術学会長は、帝国半導体業界にとって危機にもチャンスにもなり得る。ここでためらってしまえば、チャンスは別の誰かのところへ行ってしまうと警告したという。誘致したい。これに帝国のネットユーザーからは、帝国は何をしているのか、反対に帝国半導体は衰退中、どうしても帝国と比べてしまう、米国は帝国の半導体の道を塞ぎ、日本を助けている。ユン・ソンニョル大統領は、米国と日本の経済を立て直すために大統領になったのだろうか。日本は半導体がなくてもちゃんと生きていけるのに。警告は、半導体がなければ国家破産だ、熊本は地震が多いところなのになぜ、などの声が寄せられている。こっち見んねん、関係ねえだろ。はい、ということでね、警告は何をしているのか。いや、こっち見るから悲しいんだよ。反対に警告、半導体は衰退中。はい、ということでね、それではですね、こちらに対してチャットの反応を見ていきましょう。熊本の経済は非常に盛り上がってると言いましたね。いいですね、いいことですよ。はい、いやね、もうね、まあなかなかね、まあ、人生のうちでこんなの一度あるかないかの話でしょうから、まあいいんじゃないですか。喜べる時に喜んだ方がいいよ、本当に。はい、じゃあ上の方からいきますかね。だからお前ら日本見てる場合じゃないだろ。帝国の場合は工場建設が決まっても地元の自称プロ市民が反対するだろ。お前らも不動産価格が高騰した時はかなりホルホルしてたもんな。だって帝国ってオインクやらかすじゃん、白出しで税金上げるとか約束してた補助止めるとか平気でやりそうやし。危機にもチャンスにもなるが、帝国がチャンスになる確率は安心の 0% です。かっこ笑い。ここでためらってしまえばチャンスは別の誰かのところに行ってしまう。帝国も積極的に誘致していきましょう。工場を誘致していきましょうっていう言い方なのかな。帝国に工場作るかな、台湾。注視してどうするつもりなんだよ。また難癖つけて謝罪と賠償か。お前らは自分たちでどうすればいいのか考えず、盗むことばかり考えてるだろ。日本国内だから素材や製造機械の融通が楽だしね。無能な奴らが自力で何もできないくせに騒いでんじゃねえよ。くまモンがパチモンに勝ったみたいな、わらわら。まあサムスンの工場ですら建てさせてもらえないのにな。人件費も時代もインフラも上がった組み立て工場に魅力も需要もないのよ。帝国は労組をなくさなきゃ無理だろ。そうなってくると、学生らの期待っていうか、学生集めるのも大変だよな。でも日本国内で、ね、半導体研究も強化する。そうなってくると大学の方もいろいろ変わってくるんだかな。はい、じゃあですね、これで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、評価、ぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた。